今日はどんな思いでマウンドに上がったんでしょう。やっぱ何としてもチームが勝つことが大事なので勝とうと思ってマウンドに上がりました。気持ちが入ってるなっていう風に感じたんですが、投げてどうだったんですか。そうですね、はい、気持ちの面は良かったんですけど先に点取られてしまったのでそこは反省して次また頑張りたいなと思います。この温かい声援というのはどうでしょう、力になりますか。皆さんの声援のおかげです。最高です。素晴らしい勝ち越しのタイムリーヒットがありました。中村晃選手です。やりましたね。ありがとうございます、はい、みんなでつないで、作った同点でしたし、逆転のチャンスだったのでとにかくなんとか点が入るように気持ちでいきました、はい、いやもう本当ほっとしましたしいい活躍ができてなかったので今日はいい活躍ができてよかったなと思います、はい、選手たちが笑顔でそして小久保監督も大きな笑顔で迎えてくれました。最高だったんじゃないですか。そうですね、ベンチに帰ってきて、みんなが笑顔で、迎えてくれるとね本当に良かったなと思いますしそういう場面をねこれからも一つでも多くできるように頑張りたいなと思います。はい、あと5つ勝って交流戦終われるようにですね、みんなで頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。